待っとけよ。
際軍団にまつわる仲間割れ事件について、2試合ご覧いただきたいと思います。まず1つ目はですね、新国際軍団の方ですね。1983年4月15日、福山市大会館に おきまして行われました、国際軍団の試合リレーですね。アニマル浜口とラッシャー木村が仲間割れを起こしてしまって、以後新国際軍団から離脱するという事件が起こりました。まあ長州との仲が良くなっちゃって、ラッシャー木村の方針についていけなくなって離脱さなんていうことがあるんですが、まあ本当かどうか分かりません、こういうのをアングルと申し上げます。まあ本当のことなのかアングルなのか、これがもう混ぜ混ぜになってよく分からない、これがプロレスでございます。そこら辺のところを本当の部分と嘘の部分と見分けられる嗅覚がプロレスファンには求められているのでございます。まあちょっと永久プロレスファンでないとちょっと無理でございますけどね。そして2試合目はですね、84年12月8日愛知県体育館で行われました、ジャイアント馬場ラッシャー木村組の世界最強タッグの公式戦でございます。これをご覧いただきます。ですね、この途中から郷龍馬がやってきましてですね、なんだらかんだらごちゃごちゃ言うてたら馬場の言うことを一切聞かなくなり、ラッシャー木村が馬場にラリアットを食らわすと、こういうところから馬場木村組の分裂が不可避になってしまいまして、そこで現れた郷龍馬と結託、そこに鶴見五郎が走り込んでやってくると、これは国際軍なんだみたいな話になって、これが国際決命軍の始まりでありました。つまりこれ国際、決命軍の始まりと新国際軍団、はぐれ軍団の終焉、この2つの仲間割れする様子をご覧いただくために一つ動画にしました。どうでしたでしょうか。